日向坂46佐々木久美、サンタ&狼風の衣装ショットに、かわいい、こんなの全員恋しちゃうよ、の声。11月29日、日向坂46佐々木久美がインスタグラムを更新した。佐々木は、自身のインスタグラムアカウントにて、日向坂46と不思議な図書室、サンタになったり狼になったりしてます。イベント盛りだくさんです。チェックしてみてください、とコメント。バル、同時に、ゲームアプリ、日向坂46と不思議な図書室の撮影で着用した狼耳や尻尾をつけた衣装姿で様々なポーズを撮った写真や、グリーンのチェック柄のサンタ帽とワンピースを着用したバストアップショットなどを複数掲載した。この投稿に対して、SNS 上では、かわいい、好きすぎ、こんなの全員恋しちゃうよ、ひなとしオフショット沢山幸せ、佐々木久美ちゃんスタイル良すぎる、といった反響があった。バル、日向坂46のキャプテンとして、バラエティ番組などで幅広く活躍している佐々木。ファッション誌、レイ、では専属モデルも務めている。グループとしては、日向坂46の全国ツアー、ハッピートレーンツアー2023の追加公演が、12月9日から10日に、神奈川県、K アリーナ横浜にて行われることが発表されている。